北アメリカ州の気候について一つ一つ見ていきましょう。松井です。さあ、始めていきましょうということで、北アメリカ州の気候について一個一個見ていきましょう。いいですか？はい。まず、気候を見ていくときに大事になってくることをしっかりと見ていきましょう。はい。まず、寒帯と冷帯になります。いいですか？寒帯と冷帯。いいですか？これ、北緯40度と西経100度。この二つがポイントです。いいですか？北緯40度と西経100度。この二つが要するにポイントになってくることをしっかりと見ていきましょう。で、北緯40度より上のエリア帯が寒帯か冷帯。このどちらかに要するに属するということになります。が、もう一個は何かということになるんですが、西経100度、こっちですね。こっちから東側のエリア帯が温帯ということになり、西側のエリア帯が乾燥帯ということになります。いいですか？西経の東側の要するにところが温帯。そして、西側のところが乾燥帯ということになるわけですね。皆さんしっかりと覚えておいてください。いいですか？で、もう一個大事になってくるのは、北アメリカではハリケーンがよく発生します。はい。これは実は半分正しくて半分間違いです。実は日本でも同じだけハリケーンが発生してるんですが、いいですか？日本の場合はハリケーンが大きくなりにくいんです。なんでかっていうと、日本って山に囲まれてる地域が多いでしょう。山に囲まれている地域が多いから、ハリケーンが発生しても山にぶつかって、要するに勢力が弱まって気づいたらなくなってるっていう状態になります。ところが、アメリカっていうのは、このハリケーンが非常に発生しやすいということになります。平地の部分がバーって平地の面積が非常に多いので、一度ハリケーンが発生すると、延々とこう竜巻のようにこうずーっと発生しちゃいますよ、ということになるので、このハリケーンが発生しやすいですよ、ということになります。もう一回確認します。北緯40度より上のエリアのところは寒帯と冷帯。こちらから東側のエリア帯が温帯。西側のエリアが乾燥帯ということになります。よろしいでしょうか？それでは本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。